皆さんおはようございます。今日はくまモンの誕生日2018にたくさんの方に来ていただき誠にありがとうございます。今日は全国からそれから全世界から来てくださって誠にありがとうございます。くまモンは誕生して8歳になりました。おめでとう。この8年間のくまモンは世界中にくまモンのファンを増やしてきました。ただ熊本は2年前に大震災に襲われました。その時に私もくまモンも必死に震災対応に奔走しましたけれども、何よりもくまモンは被災者の方々を慰め、そして元気づけてきました。今熊本も次第に復興が進んでおり、くまモンのおかげで被災者の方々も誇りを持って今震災に対応しております。くまモンありがとうね。そして8歳になったこのくまモンが新たな挑戦をしようとしています。その挑戦は何かというと、これまでの熊本、日本のくまモンから世界のくまモンになろうとしています。世界のくまモンになるために今3つのことを今年始めようとしています。第一は、これまで日本だけの企業がくまモンのイラストを使ってよかったのを世界中の有名企業がくまモンを使えるようになります。そしたら世界中にくまモンの名前が浸透し、世界のくまモンとなって、世界のくまモンが熊本と日本を愛する、そのようなくまモンになります。ありがとう。これが第一の世界にくまモンを解禁すること。第2ですね、世界の有名なクリエイターにくまモンのアニメを作ってくださる、アニメを作ることであります。もうすでに有名ですけれども、くまモンがアニメだったら相当インパクトがあると思います。皆さん楽しみにしてくださいね。それからくまモンのこの生の格好生くまモンをですね、多くの人に見ていただきたいので、動画をですねたくさん作って世界中に発信したいと、このように思っています。そのような取り組みを支えてくださる、ちょっと檜山さんいますか、檜山さん。この檜山さんは世界的なバーチャルリアリティの専門家で東大の先生なんです。東大もくまモンを応援するためにオープンラボにですね参加してくださいました。で、今日も多分檜山さんの制作のバーチャルリアリティの画面を見られると思いますので、ぜひ楽しみにしてください。ちょっともう一回だって、檜山さんもくまモンに似てない？明日の3月の11日は東日本大震災からの7年目にあたります。そして熊本地震もその後起こりました。くまモンはこれからも東日本大震災の被災者の方々、それから熊本の地震の被災者の方々に寄り添いながら、明るく、そしてみんなを元気づけるために活動したいというふうに思います。今日は皆さんもくまモンの誕生日に来てくださったので、ぜひですね、いろんな意味でくまモンと一緒に遊び、
そしてくまモンと一緒に写真を撮り、そしてくまモンを何と言いますかね、この見るたびに魅力的になると思いません？8年前に最初東京した時はみんな逃げたんですでもこんな立派な熊本になって8歳になって私も涙が出るほど嬉しくなります。そして皆さんと共にですね、世界に羽ばたく熊本、世界に羽ばたいても熊本を愛する熊本、世界に羽ばたいても日本を愛する熊本、それをみんなで応援しましょう。ありがとうございます。